はい、皆さんこんばんは、リモーネ先生です。というわけで今回は頑丈な扉の部屋からの脱出、プレイしていきたいと思います。このゲームなんですが、見知らぬ部屋で目を覚ましたあなた、仕掛けや謎を解き明かし頑丈な扉を開こう。無事に脱出することができるのか。レジスター×何回いいねの脱出ゲーム第21弾ということで、まあ、いつもねプレイしている脱出ゲームのもう21弾と、もう何弾プレイしたかちょっと覚えてないですけども、すごい出てますね。頑丈な扉、このドクロマーク書いてますけどね、ここ大丈夫なんでしょうか。早速プレイしていきたいと思います。お、目が覚めると覚えのない部屋に閉じ込められてしまっていたあなた、唯一の出入り口と思われる場所は頑丈な扉で塞がれている。うお、さて、なんかもう見えるとこにいっぱいあるけども、ああ不気味な扉、不気味な像、風車のようなもの、不気味な椅子、不気味な歯車、なんかあるな、上に引っかかってる、台、蛇口、なんかここはバルブ的なものが必要なのかな、扇風機、あーなるほど、羽がない、するとここが回転するのかな。ドクロマーク、鍵のようなもの、上下に鍵のようなものが刺さってますね。ここからも脱出できそうだけど違うのか。はあ、北、東、うわ東も物多いな。ここにも仮面が、なんだ黄金の像、はあ、カードみたいなもんが、なんですかねこれ、ラジオ、不気味な像、お、いいってここないな。 ABCXYZ どういうことなんでしょうか。あートースターか、こういうの多いね。はあ、なんだこれは。あ、象の左目が赤くなってた、なんかこの間が白くなってるね、左足と右足、これだ。これでもなんかできるわけじゃないんだよね。東、南、うわーもうすごいじゃん、ここで完結させるつもりかもうあっちゃこっちゃ行かせないで、もうここで全部この一部屋でも全部詰め込んであるやん。なんか上にある。あ、でも取れないな。詰め込まれてんな。ここ。F。あ、ゾウ。なんかできるわけじゃないね。また、なんだろうこれ。トースターみたいな。三角丸。なんか記号書いてますね。四角三角。トーテンポール？コインですか。また不気味な像。そして A。 なんだこれは。このマークなんだろうな。あー、このコインと関係してんのかな。東西南北、色、あー西、あこのトーテムポールの顔か、これなんか微妙にちゃうか、なんか似てるけど。4つか、ここにも仮面、なんだこれは、なんか調理器具的な。はあ、あ、左下、左上、右上、右下、これのことかな。これと同じにしろはさすがにないよな。なんかこの色も関係してるっぽいな。なんか一個足りない。またこれか、色変えられる、これがないとダメっぽいね。
段ボール箱。これなんか不気味な像のあれだ。4回押せる。は、はなむ。なんだろう、わかんない。さ、わかんないな。アップルツリー&オールザ、なんだ？これなんか関係あんのかな？あ、緑。L。戻ってきた。はぁ、なんかむずくねえか、今回めっちゃ。適当にやってなんとかならないか。またやっちゃったよ。電球。電球。しかし電球何に使うのか。まあでもこれでこの謎ダムを無視していいか。これだよな。L とかなんか書いてあるやつ。ああ、なるほど。なんかこの間のこの、ここの線が何個あるかみたいな感じなんだな。どこだっけ英語入れるの。でも E とかないんだよね。このトーテムの数。1,2,3,4 だもんね。ああ、これか。いや、でもこれトーテムの数なのか？これなんだ？ぐるぐる。いや、なんか微妙にちゃうような。しかも5個もあるしな、数字。ああ、これでも、その、東、西とか書いてある、対応してる。あ、これだな。このランプの色と見た。てか、南が赤。赤？西青？北黄色？こうじゃない。よし。何がある？ドライバーの、え？絵だけじゃなあ。これもなんかいけそうだ。銀、金、銀。いや、左上からって限らないよね、でもね。金。そうだよね。これの指し示し方。あ、1個つけれた。あ、2、これ2個いるってことか。あ、YXA って書いてある、これ。なるほど。ここか？こうか。なるほどな。中段。お、電球だ。ここの、じゃあ電球をつけて。上、上。下下上下上上上下下上下上なんかあったっけそんな上下下上下あこれはあれか今のやつかちょっとパシャリしちゃおうかなパシャリこうか。OK。木の棒。木の棒か。いやー、木の棒を使うとこなんかあったかな。これもなんかヒントだよな。赤、青、黄。これも赤、青、黄だよね。でもこれスペードとダイやらハートやらで、このこれも何なんだろうな。この意味あるのかな。そしてこの星丸三角丸三角四角赤青黄赤青黄あこれあれか。あのよくわかんないマークのやつか。縦線4つ点点点四角四角四角ちょっとこれいこう。縦線丸丸丸丸のここ四角四角四角の何もなし。What？ 突然丸四角四角四角。あ、ま、こうか。OK。カッターナイフ。カッターナイフ。なんか段ボールあったよな。これだ。はい。何が入ってんだ？あ！来た。こう。よーし、プラスドライバー。
プラスドライ、あれこんなのあったっけ。いや、あったか。コントロールデリートホームシフト、意味がわかんねえわこれは。これ置いとこう。プラスドライバーこれか。はい、クリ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 、パッカッ、あ、出た。上上下下、上下上だったはず。はい、覚えてますよと。あ、金属、斧だ。斧の先端、これ斧だ。斧田くん、よし。斧でなんかありましたっけ。斧で紐切る、あ、できた。さあ、あ、落ちてきたね。あー、 M、 右下から M、 コインだ。右下から銀金銀銀銀金銀金金銀銀銀金銀、よっしゃね。六角レンチ、六角レンチもはまってるパネルあったよね。これ、あ、いった、開きますこれで、パカってやったら、なんだこれは。あー、わかった。仮面か、仮面の目の北は右目、そういうこと。左、東左目、西両目、南なし。あれ間違ってる。北が左こうか、で左白こうね、南は黒黒こうか。あー、なんか間違ってたね。でここ開く、わっしゃん。水車の部品、水車の部品、あ、ここにはまるんだ。でかい、思ったよりも。ズズズズズと、バナナ、リンゴ、うわ、なんだこれ。あったか、そんなの。あ、これか。縦線、リンゴ、バッテン。縦線、リンゴ、バッテン。きた。ハンマー。あ、これね。釘抜き使うのね。はいはい。あ、なんだこれは。あー、なるほど。これはわかるね。この足のところだね。こっちか。じゃあこうか。で、青マン。こう。左目赤、右目緑。右が白。こう。合ってたわ。よし。バルブ？はい。バルブは、ここだよね、絶対。はい、差し込んで。おおおおおお、なんだ？四角い金属の棒。なんかでもさせそうなとこあった気がするな。四角い、ここいけんじゃないの。あ、オッケーオッケー、いったわ。はい、リーフ。あー、これ簡単ですね。やっとここでこれか。 E が下段1個、 A が4つ、L2、 3だろ。よし、なんだ、はえー、なんかあったな。でもこれどういうパシャリ。ああ、なるほど。歯車の左にはオルトがあって、左下にはシフトがあってってことか。対応するキーをね、でコントロール。あー、扇風機。おー、あ、確かなんか上乗ってたもんね。これだ、メモ。あー、なるほど。なんかあったな、こういうの。これだ、 SENWE。 このトーテムの数でいいのかな。3 3 2 3 2 1 4 2。オッケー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 。やっぱトーテムの数で合ってたんだね。ただどういう風に入れたらいいか分かんなかったもんね。食パン出ました？食パンはトースターでしょう。はい。
もう焼けてるけどな、このパン。入れていくとどうなる？あ！いやー、なるほど。ハート、スペード、ハート。ハート、スペード、ハート。溶けてきた、溶けてきた！あ、出た。真空管出ました。ここですね、真空管。はい。お、緑、黄色、赤、青。緑、黄色、赤、青。いいぞ、どんどん溶けていく。ショベル。そしてなんか書いてあったな。パシャロ。パシャリ。これでしょう。赤が、これだ。そういうこと？赤が縦。青は斜め。黄色、左斜め。緑、真横。こうか。おっしいぞ。鍵。ありましたね。これですか？はい。ガチャ。なんだこれは。で、一回パシャっておいて。こんなんありましたっけ？これは、この土を掘るんでしょう。おそらく。よし。ザクザクザクと。うわー、あったね。テレビに書いてたやつだ。赤、青、黄。これだ。これもパシャりますか。赤が星丸、星丸、青、三角丸、三角四角。はい。すると取って、取ってはどこだっけかな。なんかあったか。あ、これだ。ここに装着と。カチャ。はい。あー、これがさっきの宝箱のやつか。なんか確かに右と左変わってってるな。真ん中の青いラインが左右行ってるね。右上からね。左、右、左、左、右、右、右、左。よし。いいぞ。レンチ。あ、これだ。これ、ここ取るんじゃない？これ。はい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 。やっぱり。キュッキュッキュッと。扇風機なんでゲットして、で、ここに装着。グイーン。すると、ここが回転して。はい。これが外れて、最後の扉が開いちゃうって寸法？なんか固まってる気がするけどね。おーい！あ、びっくりした。ああ、間違えた。間違えた、間違えた。うん。あ、なんかやった。ああ、オッケー。さっきなんで固まったんだ。びっくりした。頑丈な扉を開けて外へと駆け出す。背後から何かの気配を感じたが、そのまま振り返ることなく、あなたは山道を駆け下りていった。エンド。おーい、オッケー。はい、そんなわけで頑丈な扉の部屋からの脱出、無事クリアできました。いや、最初ね、この部屋に詰め込まれた謎の数々に圧倒されて、俺本当にこっから出られるのかと不安になりましたけれども、どんどん溶けていってね、めちゃめちゃ気持ちよかったですね。そんなわけで皆さんもぜひプレイしてみてください。ありがとうございました。